モーセの使命を受け継いだヨシュアを中心とするイスラエル民族は、カナンの地に入った後、カナンに住む他の民族と交わり不信仰を犯した。そのためエジプト区役400年を再び桃源復帰するため、獅子時代400年があり、この時代は獅子を中心とするイスラエル封建社会の始まりでもあった。この獅子時代の後、幕屋理想から神殿理想へと摂理は移行し、それは王を中心とする王国時代への移行でもあった。これは将来メシアが実体神殿として来られ、王の王として王国を建設することに対応する摂理であり、獅子時代が終わる頃、イスラエルの間には王を求める声が高まり、神様は預言者サムエルを通してイスラエルの王を選定させた。サムエルよ、民はイスラエルに王を望み、また神様もそれを望んでいます。しかし王にふさわしい人物をどのように探しましょうか。あなたが探す必要はありません。それは神様が示してくださいます。明日あなたのもとにベニヤミンの一族の者が訪ねてきます。あなたはその者に油を注ぎ、イスラエルの王としなさい。この町に預言者が来られていると聞きました。どこに行けば会えますか？この先の家に行けば会えるわ。私たちもお会いしてきたばかりだから、今行けば会えるはずよ。ありがとう。預言者はどちらにいらっしゃいますか？私がその預言者です。あなたの名は？私はベニヤミンの一族、サウルと言います。あなたをお待ちしていました。私たちと共に食事をしましょう。さあ中へ。私があなたと食事を？私はイスラエルの中で最も小さな部族、ベニヤミンのものです。そのようなものが。今日あなたと私が出会ったのも神様の導きです。あなたのための食事も用意してあります。さあ中へ。サウルよ、起きてください。あなたを送ります。さあ。あなたに神様の言葉を知らせなければなりません。神様はあなたに油を注がれ、イスラエルの王とされました。あなたはイスラエルを治め、周囲の敵から彼らを守らなければなりません。そしてイスラエルに王国を築くのです。私がイスラエルの王？あなたは神様に選ばれたイスラエルの王です。こうしてサウルはイスラエル初の王となり、周囲の民を次々と打ち破った。手を抜くな。一気に攻め落とせ。サウル王。おお、我々の戦いをご覧になりましたか？イスラエルの神、主が我々を導き、向かうところ敵なしです。あなたと共に主が戦われます。今日私は今一度主の言葉を伝えに来ました。言葉をください。私は何であってもそのごとく行います。主は言われます。あなたは民を引き連れ、アマレク人を撃つのです。
そのすべての人と物とを滅ぼし尽くすのです。すべてを？そうです。彼らを許してはなりません。男も女も幼子も血のみ子も家畜もすべて滅ぼすのです。主がそう言われます。わかりました。御心のままに行います。サウルは民を呼び集め、アマレクに攻め上り、彼らを撃った。アマレクのアガクを捕らえました。よし、すぐ処刑するぞ。お待ちください。ここには良いものがたくさんあります。アガクと契約を結び、良きものは全て持ち帰るべきかと。すべてを滅ぼすと我が神が言われた。報奨を与えなければ民の不満が募ります。アガクを生かすというのか。イスラエルの繁栄のためです。わかった。ギルガルへ戻るぞ。はっ。さて、サムエル、喜んでください。我々はアマレクを打ち倒し、主の言葉を実行しました。それなら私が見たあの牛や羊は何ですか？あれは人々がアマレクから引いてきたのです。民が神様への供え物として羊と牛の最も良いものを残したのです。その他のものは皆滅ぼしました。おやめなさい。サウルよ、神様はあなたに油を注ぎ、イスラエルの王とし、あなたに使命を授けました。罪人なるアマレク人を滅ぼし尽くせと神様は言われたはずです。それなのにどうしてその声に従わずアマレクのものを残したのです。私は主の声に従い、その使命の通りアマレク人を滅ぼし尽くしました。民が連れてきたのです。神様は御言葉に聞き従う者を喜ばれます。あなたが神様の御言葉を捨てたので、神様もまたあなたを捨てて王の位から退けられました。そんな。あなたはイスラエルの王としてやがて来られるメシアを迎えるための準備をしなければなりませんでした。アマレクとそのすべてのものを滅ぼし尽くすことはイスラエルからサタンを分立する摂理であり、そのことに失敗したあなたにはサタンが侵入しました。私は罪を犯しました。民を恐れてその声に従ったのです。どうか私の罪を許してください。サムエル。主は今日あなたからイスラエルの王国を裂かれました。しかしあなたはすぐに王から追われることはありません。ただしあなたが王である間、イスラエルは戦いに暮れ、やがてあなたの前にあなたに代わる王が現れることでしょう。サウル王の不信仰によりイスラエル民族はサタン分立に失敗し、サウル王はその在位期間40年の間、絶えず周辺諸国の民と戦い続け、やがて神殿建設の摂理はサウル王からダビデ王へと移行されたのであった。哀れなサウル王、戦いに明け暮れ王座に座ることもできない。サムエルよ、サムエルよ、いつまで悲しんでいるのですか？あなたは急いで油を持ちベツレヘムへ行きなさい。ベツレヘム？ベツレヘム人エッサイを訪ねなさい。その子のうちの一人に次なる王がいます。サムエルはベツレヘムを訪れ、エッサイの子ダビデと出会った。あなたの名は？エッサイの子ダビデです。主があなたを選ばれました。あなたがサウル王に代わるイスラエル王となるのです。
私がイスラエルの王に？サウロ大丈夫ですか？あの日以来、私の苦しみはやむことはない。誰か上手に琴を弾く者はおらんか？それならばベツレヘン人エッサイの子に琴を上手に弾く者を知っております。連れてこい。エッサイの子ダビデと申します。いい顔してるな、ダビデ。琴を聞かせてくれ。はい。美しい音色だ。不思議と私の心が静まった。苦しみが迫るとき、そのことを聞かせてくれ。はい。王様が願われるのならば。イスラエル人よ、お前たちの中で勇気のある者がいるなら出てきてこのゴリアテと戦うがいい。もしこの俺を倒すことができたなら我々ペリシテ人はお前たちの家来となろう。しかしもしこの俺が勝ったならお前たちは我々の家来となるのだ。どうだ、神を知るイスラエルよ。おらんか。どうした、おじけづいたか。王様、私が参ります。ダビデ、お前には無理だ。下がっていいよ。私が羊を飼っていた頃、獅子や熊が来て私を襲いました。その時、主が共にあって私はそれを撃ち殺しました。あのペリシテ人も主が共にあって彼を撃ち、獣の一頭のようになるでしょう。よし、ダビデに鎧を準備しろ。王様、私はそれを着るのに慣れていません。このままで。武器はどうする？これで。主が共にあるよう祈ろう。お前がこの俺と戦うのか？イスラエルはこの戦いを諦めたようだ。お前は剣と槍を持って私に向かってくるが、私は万軍の主の名によってお前に立ち向かう。今日主はお前を私の手に渡せるだろう。ペリシテ人よ、主の救いに剣と槍は無意味であることを知るがいい。この戦いは主の戦いである。口だけは達者なイスラエルめ、黙らしてやる。
主の技を見るがいい。勝ったぞ。サウルはダビデをイスラエル兵の隊長とし、ダビデは次々と手柄を立てた。民の人気はダビデに集中し、サウルは次第にダビデを遠ざけた。サウルはやがてペリシテ人との戦いに敗れ、自らの部下の手によってその命を終わらせた。サウルの死後、イスラエルはダビデのもとに結集し、アマレク人、ペリシテ人を打ち破り、ダビデを王とする新たなイスラエル王国が誕生した。預言者ナタンよ、どうなされましたか？私はイスラエルの王となり、自らの宮殿を得た。しかし、神の契約の箱はいまだ幕屋の中だ。我が死を迎える神殿を建てるべきではないのか。主があなたと共におられます。すべてあなたの心のままになされてください。ダビデよ、神殿は神様の家です。あなたとイスラエルの信仰によって必ず打ち立てなさい。あなたがそれを成し遂げるならば、神様はあなたを祝福し、イスラエルの王国はいつまでも保たれます。はい、必ず成し遂げます。ダビデは神殿建設の計画を推し進め、同時に周辺の民をことごとく打ち破った。あの女は誰だ？あれはヘテ人ウリアの妻、バテシバです。彼女を私の部屋に呼んでくれ。ダビデ様。バテシバ、よく来た。かけるかいい。バテシバ、夫はどうしている？ウリアは戦に出ており、長く家を空けております。そうか。ダビデとバテシバは結ばれ、バテシバはダビデの子を宿した。ダビデはバテシバを自らの妻とするため、バテシバの夫ウリアを戦闘の最前線に立て戦死させた。ウリアの死後、バテシバは男の子を産んだ。あなたは何ということをなされたのです？何のことだ？私は何もしていない。主の御心のままに敵を打ち破り、イスラエルに神殿を仕立てようとしている。主はすべてご存知です。何のことだ？なぜウリアを殺したのです？バテシバは神様があなたに与えました。しかし、ウリアを殺すべきではありませんでした。私は罪を犯しました。あなたは死ぬことはなく、あなたの王座は続きます。しかしバテシバの産んだ長子は死に、あなたが王である間、戦はやまず、神殿がイスラエルにそびえることはないでしょう。こうしてダビデ王の不信仰により、ダビデ王在位40年の間に神殿が建設されることはなかった。ダビデは神殿建設の準備を整え、死の間際、バテシバとの間に生まれた次子
ソロモンを祝福し、次の王に任命した。ソロモンよ、あなたはイスラエルの王となりました。神様があなたの願いを一つ叶えてくださいます。何を求めますか？我が神主がこのしもべを父ダビデの代わりにイスラエルの王とされました。今私が求めるものは善悪をわきまえる知恵です。民を裁き国を治めるための正しき知恵をお与えください。あなたは今、自分の命や富や権力を求めず、ただ聞き分ける知恵を求めました。神様はあなたに賢く英明な心をくださいます。あなたが神様の声に従うならば、あなたに並ぶ王はなく、王国はいつまでも神様のものとなるでしょう。主の御心のままに生きます。ソロモン様、どうした？民が訴えを起こしておりますが、裁けるものはなく困っております。私が行こう。お前たちか、訴えをしているのは。はい、ソロモン王様。私と彼女は同じ家で暮らしています。同じ頃共に子を産みましたが、彼女の子は先日亡くなりました。しかし彼女は私が眠っている間に子供をすり替えたのです。そんなことないわ。あれは私の子よ。何を言ってるの？話は分かった。こう見せろ。剣を取れ。王様、何を？この子を2つに裂くのだ。裂いた2つをそれぞれ連れ帰るがいい。待ってください。その子は私の子ではありません。彼女にその子を与えてあげてください。この女にこの子を与えよう。彼女が本物の母だ。ありがとうございます。ソロモンの知恵は周囲の国すべてに伝わり、諸国の王は人を送り、その知恵を尋ねるようになった。ソロモンはその知恵を使い、ユフラテ川からエジプトの境に至るまでを治め、彼が王である間、諸国は彼に仕えた。我々は大いなる力を得てユフラテ川からエジプトの境に至るまでを治めた。今こそ我が父ダビデの成し得なかった神の宮イスラエルの神殿を築く時が来た。イスラエル全土から人を集めよう。材木を運び石を切り出し、類のない偉大な神殿をエルサレムに築くのだ。ソロモンは7年の歳月をかけ、
神殿を建設した。この神殿はメシアを象徴し、この神殿が打ち立てられ、イスラエルがこれにはべるならば、そこに実体の神殿であるメシアが来られるのである。誠の王として来られたメシアが、この神殿の主人としてここに入場するとき、イスラエルに神の王国、メシア王国が完成し、その王国を中心として、世界は神の国へと復帰されていくようになっていたのである。我が神主よ、今しもべがあなたの前にこの神殿を打ち立てました。あなたが私の名をそこに置くと言われたこの神殿で、我らが祈るすべての祈りをお聞きください。あなたがエジプトから導き出した民が今あなたの神殿を打ち立てました。どうぞどうぞお受けください。このようにしてソロモン王により神殿建設の設理は成就され、ここに実体神殿であられるメシアを迎えたならば、王の王として王国を造成するようになっていたのである。しかしその後、ソロモン王は淫乱に溺れ、結果統一王国時代に成就されるべきであったメシアの期待は造成されえなかった。このため設理はソロモン王から400年210年の時を経て預言者マラキを迎え、さらに400年後、ようやくメシアであるイエス・キリストを迎えるに至ったのであった。